ソルベイグの歌。3曲目はデニクが作曲し、ハイフェッツの編曲で有名なホラスタカート。そして4曲目はソラリスの海。これはバッハの作品から三声のインベンション第2番とコラールイエスよ私は主の名を呼ぶ、この2曲をメドレーにアレンジしたものです。Thank you.
富田勲さんの新しいアルバム宇宙幻想から、ロドリーゴのギター協奏曲をアレンジしたアランフェス、グリーグのペールギュントの音楽からソルベイグの歌、デニクのホラスタカート、それにバッハの作品をメドレーにアレンジしたソラリスの海でした。今夜は富田勲さんのシンセサイザーによる作品をお届けしました。朗読の時間です。樋口一葉作濁り絵、4回連続の最終回、朗読は甲田博子さんです。織機は溢れいずる涙の止めがたければ紅のハンカチ顔に押し当てて、その端を食いしめつつ物を言わぬこと。